じゃあお子さんの、ね、浮き指の感じちょっと自分で お父さん一回確認してもらっていいですかね。はい、はい、うん、上あそっちもねすごい、はい、うん、そんな感じちょっと覚えておいてもらっていいですか、はい、こうグニャってなって、はい、こっちもグニャってなっちゃうんでね、はい、じゃあこの感じを今からちょっと変えてみたいと、はい、今ね治療してもらってどうですかね、うん、ちょっと、はい、しっかりした感じが、ね、まあ、動かなきゃいけないんで、はい、動くのは動くと思うんだけど、さっきよりはこうしっかりここからグッてくると思うんですけど、はい、さっきはここから行っちゃってる、ここまでは動かなきゃいけない、逆に言うと、はいはい、動かないって言っても絶対おかしいん で、はい、でさっきはここからグニャってなったのが、でここからグニャってなったのが今これで止まってるんで、これでいいと思うんですけど、で今立った時に力入ってるね、うん、そんな感じで、うん、上あそっちもねすごい、はい、さっきよりはこうしっかりここからグッてくると思うんですけど、はい、うん、上あそっちもねすごい、はい、さっきよりはこうしっかりここからグッてくると思うんですけど、はい、